を確認。敵はすでに攻撃態勢に入っています。艦長、戦うしかありません。了解。スタビライザーをロック。戦闘モード技術チェンジ。各乗組員は直ちに戦闘準備。艦長、遠距離での砲撃に注意してください。データ表示します。敵タイプデータ表示。準備完了。解除。通常航行に戻ります。 VP が上昇しました。やあ、君か。 UHK 司令部によく来てくれたな。早速だが、今日から君を宇宙戦艦ビル、分かっているとは思うが、我々ノアが地球を失った。それももう限界に。空間に点在するノアのステーション、新たなる居住地、もしくは宇宙し、しかし問題はケアスだ。奴らは我々に対し、我々はつかめないでいる。さて、そこで君、そして我々の目的の邪魔を。さあ、早く出発。もしくはスペースコロニーは安全だから休息を取ったり、それからフィールド画面と通常航行はフィールド。それじゃあ宇宙平和のために。了解しました。ノアの未来のためにか。艦長、私がこの船の副長を務める新ラテ UHK 訓練校を特 A で卒業し、ウィルのパイロットを務める仙道勇気です。メカニカルオペレーターのマルチニ・メカフェッチであります。自分まだ若いですが、宇宙飛行士として船外のミッションなら任せてください。通信オペレーターのユー・ヤロ。ウィルの女性クルーの中で私が一番年上。人生経験も私はレーダーオペレーターのミル。仕事は一生懸命がモットーです。お前さんがウィルの新しい艦長。わしは宇宙考古学者。知っとるか。あれ、21世紀という時だ。まあそんなことはどうで、過去はすでに終わった未来である。私はコンピューターのサブローです。以上、宇宙戦艦ウィルのメイン。本日より艦長のお供をいたします。艦長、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 起きていますか。
やだなぁ、艦長。寝てらしたんですか？艦長、電子メールが届いております。異常ありません。メールを充填します。了解。レーダー表示します。本当にリセットしていいですか？中止します。本当にリセットしていいですか？さようなら。